こんにちは。哀愁漂う歌詞と宮本浩次さんの圧倒的なカリスマ性で音楽評論家からも絶対的な信頼を勝ち取ったバンド、エレファントカシマシ。今回はエレファントカシマシのボーカル宮本浩次さんの人生に注目してみましょう。宮本浩次さんは1966年6月12日に東京都に生まれます。家族構成は両親と兄と浩次さんの4人家族。子供時代の将来の夢は乗り物が大好きだったため、新幹線の運転手やタクシーの運転手、天気予報のキャスターになることでした。またこの頃から歌唱力に定評があり、小学3年生から始めた NHK 東京児童合唱団ではソロパートを任されています。10歳の時には NHK みんなの歌、初めての僕ですって歌手デビューを果たしており、レコードは10万枚を売り上げる大ヒットになっていますが、大ヒットゆえに歌を歌っていることが周りに知られ、思春期に差し掛かっていた浩次さんは嫌気がさし、合唱団を退団しています。中学に入学すると室内での個人競技に興味を持っていた浩次さんはバドミントン部に入部し、部長まで務めています。後にエレカシのメンバーとなる石森俊之さん、富永義行さんは中学の同級生で、石森さんとは入学式当日から仲良くなっていますが、浩次さんがバンドに加入したのはバドミントン部を引退してからでした。浩次さんが加入する前のバンドはディープパープルやレインボー、 RC サクセション等をコピーしていましたが、浩次さん加入後はオリジナル曲を中心に練習するようになります。高校に入学後は部活動はせず、音楽一本に絞って活動しており、週3回ほど楽器店で練習したり、喫茶店でコンテストに関する打ち合わせをしています。また勉強面では実力テストで国語、数学、英語で学校1位の成績を叩き出しています。高校卒業後は浩次さんは進学するつもりはありませんでしたが、親を安心させるために東京国際大学に進学します。ただ就職する気は全くなく、音楽活動に精を出していたため、周りで就職活動をしている人たちに対してもっと楽しいことがあるのになぁと感じていました。20歳の時に富永さんの高校時代の友人である高見取さんがバンドに加入し、現在のエレファントカシマシの編成になります。1986年に CBS ソニーオーディションに入賞し、メキメキと頭角を現していきます。また言動も過激でオーディエンスに説教をしたり、舞台裏では他のバンドに毒づいたりしていました。そして21歳の時にジ・エレファントでメジャーデビューを果たします。デビューに際して音楽誌ロッキングオンの渋谷陽一さんは、サザンオールスターズの勝手にシンドバッドを聞いた以来の衝撃だと絶賛。活躍が期待されますが、鳴かず飛ばずで1996年にメジャー契約を打ち切られます。ところが別のレコード会社に移籍後、初となる楽曲今宵の月のようにが80万枚を売り上げる大ヒットを記録し、人気バンドとなっていきます。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。またリクエストがあればコメント欄までお願いします。